ネルの翔です。今回の動画なんですけど、8月24日にどんな時も Wi-Fi が無制限プラン終了の発表をしましたね。10月31日までですかね。それで俺もですね、どんな時も Wi-Fi を使っているので、それに引っかかるんですけど、どうしようかと思いまして、代替案も出てたんですけど、あんまりよろしくなくて、でも解約の違約金もなしでできるってことの案内が来たからですね、やめちゃいました。ただですね、やめるのはいいんですけど、次の Wi-Fi の会社を探さないといけないわけですよね。なんですけど、もう他のところもですね、無制限はありません。いくつかは残ってるんですけど、金額が高かったり、あとは1日何ギガまでとかありまして、結構ここ数日悩んだんですね。で、基本的にはもう上限が毎月100ギガまでっていうのが、どの会社もそれを発表してます。エルカチャンネル、さっきも言った値段もあるんですけど、あとは会社としての信頼性ですかね。過去にこういうことがあったけどみたいな、そういうのもネットで調べてみました。どの会社にしたかはですね、また後日その商品が届いてからでも発表したいなと思います。エルカチャンネル、どんな時も Wi-Fi 1年も使わないうちに終わりました。なんだかんだいろいろありましたけど、使い勝手は良かったです。家の中でも外でもですね、使えたので、まあしょうがないですね。ということで、今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。